ひまわりですよ。ひまわりのあの大きな花はたくさんの小さな花の集まりなんです。子供が集まる養護施設につけるにはいい名前です。風間さんがひまわりと名付けたんですか？あんたは一体？あなたはひまわりで、錦山さんと兄弟同然に育った。もう一人、沢村由美さんというお嬢さんもです。やがてあなたと錦山さんは親と慕う風間さんを追って極道の世界に入った。そして今は殺人の濡れ衣を着せられ、その影響で風間さんも波紋の危機にある。私と手を組んでいただけませんか、桐生さん。堂島組の若頭補佐たちが空の一粒を手にすれば、風間さんは波紋を免れません。ですが私があの土地を手に入れれば、風間さんを守ることができます。それにあなたの濡れ衣も晴らさなければ、神室町における我が社の情報網はちょっとしたものです。私と手を組めばきっと真犯人を追えます。私の申し入れを拒むと。あんたの話は俺にとって都合が良すぎる。この町じゃそういう時ほど用心しなきゃなんねえ。生き残るためにはな。なるほど、少し甘く見ていたようですね。でもいつか考え直してくださると信じています。せめてこの名刺だけはお持ちいただけますか？桐生。錦、お前大丈夫だったのか？おい、マジかよ、よく殺されなかったな。はあ、なんて。そうか、おやっさんのことはまだだ。俺の濡れ衣が晴れねえ限り、どう。なんでだよ。ああ、ただそれでも一歩前進だ。そうだな。いや、俺は何、せめてものけじめ。数字分かった。じゃあ、俺だ、キリュウ。入るぞ。ビールしかねえぞ。分かってるって、他に期待しちゃいねえ。おっ、うん、いや、
ああ金出してもらおうか。店ならまだ立花不動産の話を聞きに来たんだが、もうこれ以上ごねても
あんたのもらいは増えませんから。あ？見えすぎた芝居しやがって。金の問題じゃなかったら何の問題だ。こら、何か？あんたにはあの鳴き声が聞こえねえのか。子供の前で親の顔にさっさば叩きつけるのが立花不動産のやり方か。そちらさんも人様に説教垂れるほど真っ当な人間には見えませんがね。まあいいでしょう。生瀬さんにはこちらの誠意が通じたと見えますし。何勝手なこと言ってんだ。生瀬さん、今夜あたりお電話いただけそうですね。いいお返事を期待していますよ。今時こんな街で妙な正義感匂わせちゃ命が危ないよ、お兄さん。お遊びはほどほどにしないとね。あんた、この店閉めて出ていくのか？出てけと言われてさっさと出てった連中はバカだ。辛抱を重ねりゃこういうボーナスが出てくるってのによ。何？おい、なるほどな。ああ、それならチャンピオン街だね。あのあと、そこの連中を追い出して一手に。立花不動産がチャンピオン街を地上げした。たぶん、あん。そうか。今何してんの？ああ。Ah.
立花不動産の人間がここに出入りしているって聞いてきたんだが、今もいるか。あんた、また登場会の若い衆か。いや、そうじゃない。あんたらの店を地上げしに来たわけでもない。違う。あの、なんだと。そうでしょう、小田さん。どうも。なかなか信じてもらえねえが。堂島組かよ。俺は組を破門され、その元ヤクザがあんたらの社長。あ、キリュウだ。そんな話聞いてねえぞ。待ってろ、社長と話してみる。わかりました。じゃあそのように。社長はな、うちのことを深く知りたいなら。そうか。もうここには来んなよ。そういや、ま、方針。この辺の土地は俺たちみてえな新。さっきのビルの時と。白亜ビル。さも仇の被害者ですって面してたが、因果応報ってやつだよ。ま、俺は社長。それでもあんたらには。俺は小田ってもんだ。で、ああ、お前は織田。よう。お前が俺を襲うようにさっきの連中をけしかけたのか。なんでだ。あんただって俺たちを品定めしてたろ。ならこっちにもその権利があるんじゃねえかと思ってさ。ま、腕っぷしはそれなりみたいだけど。部下に襲わせるだけで俺の何が悪い。だからさ、やっぱ自分でやるしかないみたいだよ。河室町で不動産やってると荒事も多くてさ、俺そこらの極道よりよっぽど血の気が多いんだよね。ただのサラリーマンとは違うと言いたいわけか。大したもんじゃない。元極道の半端もんといい勝負だ。だったらお互い手加減はいらねえな。そのつもりでかかってこい。嘘だろ。この俺にこんな若造が怠慢で勝つかよ。織田、
納得しました。ええ、俺の、どうなってる？ええ、小田さんは私にとってかけがえのない片腕です。だから我々の中にあなたを迎え入れるには彼の了解を取る必要がありました。そうかよ。俺はつくづく自分がバカに。立花、そろそろ腹の中に隠してるもん見せろ。あんたはなぜこの俺に近づいてきた？その理由は何なんだ？いいでしょう。ですがその前に、あなたはこのカムロ町という町を何と見ますか？カムロ町？さあな、質問の意味がわかんねえ。私はね、桐生さん、この町は道島組をはじめとする東城会の餌場であると見ています。一晩中ネオンに彩られたこの町に集まる人や金、そこからあふれる甘い汁は全て東城会の極道たちに吸い上げられる。何が言いてんだ？東城会が力で光り輝かせるこの町に、私は風穴を開ける人間です。こんな風にね。金は力。私は自分の力がこの先どこまで東城会に迫れるか試してみたい。ですがまだまだでしてね。今の私ではせいぜい10秒というところが限界ですが、いずれは殻の一粒を手に入れてカムロ町の支配者層に食い込むつもりです。あの土地はそれだけの価値を生みます。あんたは一体？桐生さんがご存知かどうか、東城会という組織は決して一枚岩ではありません。その証拠に、東城会にはこの私に協力するある一人の人物がいます。そして私があなたに近づいた理由は、その人物から強力な推薦を受けたからなんですよ。東城会の内通者ってことか。誰なんだそいつは？あなたと私が手を結ぶことを望んだその人物は、東城会直系堂島組若頭、風間慎太郎です。なんだと？おやっさんが？風間さんがおっしゃるには、これがその証拠になると。これはあなたも見覚えがあるはずです。風間さんが沢村由美さんからプレゼントされたものだそうですね。おやすさんがあんたにこれを渡したのか？あなたにお渡しするよう預かっていただけです。あなたから風間さんにお返しください。すべてが片付いた後で。俺にはまだ親さんって人がどういう男なのか、まるで分かっちゃいなかったって。
あの人が俺に何かを望むなら、俺はいつでもそのために命張る覚悟だ。あの日、おやっさんに逆らって極道になった時から、そう決めていた。ではこれから、どうぞよろしくお願いします。桐生さん。